はい、皆さん、こんばんは。酒好きな俺の飲酒動画始めていきたいと思います。今回は、じゃん。シャリキンということで、金宮焼酎の、シャリキン。これ何かというとですね、ただの、この、ね、パックに入った、金宮焼酎の20度なんですけど、これをですね、冷凍庫で凍らせることによって、シャーベット状にすると。これが100円で売ってたんですけど、まあこれを、ね、はい、出します。これちょっと、2日ぐらい冷凍庫に入れといて、シャーベット状になるんですが。それをですね、凍らせて、まあ、こんな感じに、シャーベット。になってるんですが、こいつを こいつにホッピーをね、最初にこのシャーベット状のやつを入れて、その後にホッピーを加えることによって、全然泡立たない。お、すっげえなんか、まあ、こういう飲み方らしいですね。いわゆる、ちょっと氷が、こう、フロート状態になった。乾杯。あ、美味しい。あ、ホッピー美味しい。でですね、シャリキンと。をググると、1、シャリキン金宮焼酎を冷凍庫で凍らせます。凍ったら、軽く揉んでシャーベット状にします。グラスに適量注いで、各種割り剤と合わせて完成です。と。これですね、別にわざわざこのパウチのこの、これを買ってくる必要ないんです。で、しかも、アルコール度数20度じゃなくてもいいらしいですね。これね。25度のやつでも問題ないみたいです。ここに、スタンダードな作り方って書いてあるんですけど、金宮焼酎をペットボトルに移し替えて、冷凍庫で凍らせます。500ml のペットボトルですね。そんで軽く、ペットボトルを揉んでシャーベット状にして、さっきと同じようにグラスに適量注いで割り剤を。美味しいのはいいんだけど、この部分が。まあ、いいんじゃないですか。なんか、新しい。ちょっとこれあれだな。うちの冷凍庫だとあんまり凍らなかったね。もうちょっと凍らした方が良かったな。なんか、すぐ溶けちゃった。これね、タッパーに入れて、凍らせてっていう方法もあるし、みたいですね。まあ、実はちょっとそれに加えて、金宮、ね、買ってきました。これ600円ぐらいだったかな。600ml のやつですね。金宮焼酎。
まあ、こいつをペットボトルに移し替えてね、シャリ菌を、久々にね、久々にじゃねえ、あのね、作ってね、と最近この焼酎コールの方飲んでなかったんで、ちょっと飲もうかなと思います。で、あと、あの、ハイサワーというのを買ってきたんですよ。ハイサワー。これですね。このハイサワー。これ300円ぐらいしたんですよ。280円ぐらいして。高い。ですが、これ飲んだことないんですよね。まあ、いわゆる割り剤ですね。まあ、中ハイの中の、ちゃう、ハイの部分なのかな？ちょっとわかんないけど、ジュースっぽいやつですね。うん。炭酸入りのね。酒を1に対し3で割る。これ無駄に高いんだよ。これ1リットル入りでこれだぜ。300円近くさ。なんか納得いかないんだけど、未だにこれ飲んだことないから、しかもこのハイサワーっていうのね、これ実はね、類似商品があって、俺それ間違えてその類似商品を最初買ってしまったんですけど。実はこれ、多分ハイサワーが元なんだと思うんだけど、実は他にもですね、ハイサワーに似た、まあ、いわゆるパクリ商品みたいな。どっちがパクリなのか全然わかんないんだけど。あれ？なんかあったんだよな。ん？ハイサワー。あ、どっか行ったな。なんつったっけな？忘れた。まあ、すごいパクリみたいなのがあるんですよ。うん。でね、ハイッピーとかあるんですよ。これ、ホッピーのパクリみたいな。これ完全にパクリですね。ハイサワーハイッピーとかいう。完全にホッピーのパクリ。この会社がパクってる。みたいなのがあるんです。これも俺以前飲んだことあるんだけどね。まあ。まあ何でもいいわ。どうでもいいんですけど。ちょっとまたこれ、シャリ菌にするためにちょっと、ペットボトルに入れよう。1リットル入りで260円とか70円とか。ね。サワーが楽しめますって書いてあるんですけど。サワー。ほとんどチューハイみたいなもんですよね。いわゆる。サワー。うん。シャリ菌。まあ皆さんもね。うん。ちょっともうちょっとガチガチに凍らした方がいい気がするな、これな。なんかあんまり、正直、微妙だった。
そういえばこれガリガリ君のさ、あったな。ガリガリ君をサワーで飲める居酒屋。1年前ぐらいにやった気がする。ガリガリサワー。ガリガリ君サワー。ソーダ味。もうまんまその味しかしない。ただのソーダ味のやつですけど。はい。今日のつまみは今からですけど。じゃん。ポテトチップスカルビーの新潟ラーメン生姜醤油味。長岡。これ、数量限定だって。新潟限定なのかな、これ。多分新潟限定とは書いてないから。新潟県は長岡発祥の生姜醤油ラーメン。生姜たっぷり、豚ガラベースの醤油ラーメンの味をポテトチップスで再現しました。まあ言うて長岡なんで、ほとんど行かないんですけど、行ったことないんですけど、ほぼ。あ、生姜だ。うん。紅生姜は好きなんだけどな、俺な。牛丼にさ、紅生姜たっぷりさ、乗っけて食べるの好きなんですけど。ただ、通常の生姜っていうのはあんまり好きじゃないですね。うん。ラーメンちゃうわ。焼きそばのについてくるね。紅生姜とか美味しいですよね。焼きそばと一緒に食べて。ですけど、生姜あんまり、まあ、ラーメンに生姜か。俺はニンニク派だけど。やっぱラーメンだったら、ニンニクだ。あのね、ニンニクってね、知らない人いると思うんですけど。そこら辺でスーパーで買うじゃないですか。で、まあ、すりおろす。そうですね。緑色に変色するんです、あれ。まあ、あれ、新鮮な証拠らしいんですけど、多分新鮮なやつじゃないとできないと思うけど。シャシャーって、すりおろしてしばらく経つとね、緑色に変色するんです。で、その緑色に変色したやつを、生で食べてみると、すさまじく辛い。ものすごく辛い。ですが、まあ、生で食うと辛いんですけどね。ただ、ラーメンとかに入れると、まあ熱によって多分、辛みが飛ぶんですよね。辛さがなくなる。やっぱりね、ニンニクはね、すりおろしたやつとか売ってるけど、チューブのやつとかね。あれは全然ダメだね。
やっぱり、自分ですりおろさないと。ダメ。うまさが全然違う。なんでね。でも最初俺もびっくりしたな。結構緑色になるんですよ、あれ。でもあれ皮剥くのがめんどくさくてな。なんか簡単に剥ける方法がなんかググったらあったけど、まあまあいろいろあるみたいですけどね。ああ、でもホッピー、美味しいですね。ホッピーね。今日ね、酒屋でね、酒屋か。行ってこれホッピーじゃねえ、金宮焼酎買ってきたんですけど、そこにね、ホッピーコーナーみたいなのがあって、そこ行ったらね、なんか漫画でね、ホッピーがね、書いてあったんですけど、あれ何の漫画だろう。しかもホッピーグラスとか売ってるんですよ、そこ。地味に欲しかったね、あのホッピーグラス。結構ホッピーっていうか、好きですね。ホッピーは。好きっていうかね。そもそも焼酎香類が好きなんで、そういう意味でもあるんですけど、やっぱり、このビールの、味と、まあ、焼酎香類を加えた。まあ、どっちも好きな。味みたいな。ね。そう。これ、ホッピーもね、サワー飲料、これ。出してるんですよね。ホッピーを作ってる会社っていうのが、まあ、簡単に言うと、まあ、ホッピービバレッジ株式会社って。もうまんまホッピー、名前から取られた会社なんですけど。やっぱなんか、ホッピーがなんかいいなーって。なんでだろう。なんか、その、いわゆる、大衆酒場みたいな。その、なんか雰囲気っていうか、そういうので、なんか好きなんですよ。ホッピーって。本物のホップを使った本物のノンビアと意味を込めてホッビーと名付けられたが、ビね。最初ビーと名付けられたが、発音がしづらくホッピーになった。はぁ？なるほど。で、
今俺知ったんですけど、ホッピーって店にあるやつと、一般販売の、まあ、店ちゃうわ。居酒屋とかに置いてあるのと、瓶が違うらしいですね、店にあるのって。市販されてるやつ。しかも容量も違う。関東圏のみの流通。居酒屋に置かれてるのが 360ml。だが、一般販売のは 330ml。はぁ。店のホッピーの方がなんかすげえシンプルかつなんかいいね。これ欲しい。これ55ホッピーと何が違うの？ああ。ホッピーと、普通のホッピーと比べ、2倍の醸造期間をかけ、まろやかなコクみを出しました。海洋深層水使用。確かに55ホッピーの方が高いんですよね。確か昔ホッピーブラック飲んだけど、どうだったかな、味な。今度ホッピーグラス買ってこようかな。売ってるんですよ、そこに。その俺がいつも売ってるとこに。てかコアップガラナってホッピーのところが作ってるんだ、これ。知らんかった。はい、ということで、そうですね、シャリ金、いや、いいんじゃないですかね。うん。ただまずグラスを使うときに、そのシャリ金を入れてこう浮かせるじゃないですか。で、その状態でそのシャリ金の部分を飲もうっていうか食べようとすると、うまい具合にこう口に入ってこないので、こう指でこうファッてやって食べることになるんですけど、まずそこがちょっときついなと。うん。それを除けばまあ普通に美味しい。うん。夏はね、うん、もう6月近いですけど、夏には非常にいいんではないでしょうかね。うん。ひんやりしてね。うん。ということで、ヨドボシ。うん。で、また、今後、このハイサワーとかね。あと、一つ前に、これと同じパクリ商品を買ってしまったんで、それもちょっと、飲んでみたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。